ったことないでほぼ初めてですね。だいぶ緊張します。頑張ります。りなちゃんが食べたい野菜を選んでいってもらって。量が200円ではい、ありがとうございます。野菜ゲットです。肉かす。富士満願ビレッジファミリーキャンプ場に到着しました。では早速行っていきたいと思います。東京から2時間ぐらいで到着です。早速受付をしたいと思います。いただいて青矢印が一方通行になります。このように入っていただいて駐車場が拡大図こちらになります。ですね。お宿です。ここで寝ます。お、電子レンジと冷蔵庫もあって、快適なキャンプになりそうです。確かに。エアコンもね。確かに。キャンプカンカン。じゃあ作ってみます。イージーですね。お。これで一休憩させていただく。あ、いいですね。横ですね。そうです。これお家に欲しい。完成。おお。ダンボールした。だんだんだん。合ってます。どうやってやるんですか。頑張って。大丈夫？準備は？いいんですか。お願いします。つきますかね。お、いい感じ。あったかいです。おお。これ成功。成功ですか。やったー。だいぶ優勝です。だいぶ優勝。そう。
水分を蒸らすんですよ。すごい。脳をかくように。お、詳しいですね。コーヒー屋さんでバイトしてたんであ、そうなんですか。入れたことないですけど入れたことない。初ドリップです。あ、幸せあ、美味しい。温まりますね。香りは。香りは香ってます。初ドリップ成功ですか。もういつもの大成功で、いつものコーヒーより5倍ぐらい美味しいですね。虫余裕ですね。カエルもお友達になります。シャワールームも完備されています。めちゃめちゃ綺麗でいい感じです。ちゃんとドライヤーも置いてありますし、暖房もついてるのであったかいです。シャンプー、リンス、ボディーソープも置いてあります。流し台にやってきました。お湯も出るし、洗剤もあって綺麗でいい感じです。広場もあるそうなので行ってみたいと思いますブランコ発見。かわいい巻き割りができる場所です。なんか本格的に巻き割りできそうです。買ってきたものを紹介しようと思うんですけど、まずはお酒をいただいたいと思います。乾杯。バイ。自然の中のビールは美味しいですか。最高ですね。最高ですか。早速いいですか。はい。かぼちゃ、じゃあ玉ねぎ、玉ねぎ、しいたけ、ピーマン、ズッキーニ、焼きそば用のお野菜たちで、バーベキューのお肉です。おお、カルビとロース、ホタテ、おお、締めの富士宮焼きそば、おお、富士宮焼きそば用の鶏鶏皮、豚豚です。はい。今日はこれを食べていきたいと思います。はーい。と切ります。はい。どういうイメージ？丸、あ、ズッキーニって柔らかいんですね。おお、おお、焼けてる。焼けてますね。いただきます。はい。うまっ。うん。うまっ。うまいわ。優勝した。うん。お肉どんどん焼いちゃおう。あ、うまっ。
ビール。いただきます。はい、乾杯。あ、美味しい。どんな味？どんな味？なんか飲みやすいです。麦、美味しい。いただきます。うまい。美味しい。うん、うまい。麺が違う。美味しいやろ。ああった方がいい。子供連れてくるのが結構しんどい。あと何分？美味しいです。うまい。うまい。あったかい。あったかい。染みます。おお、よかった。とりあえず体に染みます。おはようございます。と昨日はよく寝れましたか？てもぐっすり寝れました。じゃあ今日も一日頑張りましょよろしくお願いしう。ます。はい。じゃあ早速コーヒーでも入れますか。寝ます。はい。じゃあコーヒー入れましょう。美味しい。めっちゃ温まります。完成です。めっちゃ美味しそうです。いただきます。美味しい。パンがめっちゃカリカリでこういい感じですね。やっぱ自然の中で食べる朝食はホットドッグでさえ特別です。いいね。もう
初めてのキャンプとっても楽しかったです。これを機にまたいろんなところに行ってみたいと思います。バイバーイ。